こんにちは。Google マップのランクって結構ね、充実してるんですよね。1から10まであるそうなんですけども、私ね、今ね、ローカルガイドと言われるレベルが8なんですよ。それでもうすぐ9になるんですよ。ローカルガイド9というとですね、もう日本に50人もいないと言われるトップレベルなんですけども、トップレベルになったら何が起こるかというと、何も起こらないというね。金の盾も銀の盾ももらえないんですけども、とりあえず、自己満足はできるかなということでございます。そして私が目指すのはやっぱり、トップ10ですよね。ローカルガイドレベル8、10というやつですけども、これはね、最高峰になります。で、10人か20人ぐらいしか日本にいないんじゃないかなということなんですけども、今回ですね、私のローカルガイドとしての評価が Google さんから出てますので、そちらの方を一緒に見ていきましょう。ほとんどの方は興味ないと思いますけどもね。Google マップでの2020年の後の成果をまとめてみましたということで、いろいろね、評価をいただいてます。私が達成したことは、3937件の投稿したよってことですよね。写真は3660件、入れたと。口コミも結構書かせていただきましてね。動画の投稿もしましたよと。レベルアップしました。レベル7から8に上がったということでございます。もうすぐ9ですよね。見てください。トップローカルガイドになりましたということで、私はローカルガイドと言われる Google マップの使い手の中でトップ1%なわけなんですよね。すごいだろうって感じです。で、バッジもいただきました。ちょっとね、バッジはどこにあるのかわからないですけどね。で、最長連続投稿期間は16週連続ということで、結構私48週連続で投稿したのかなと思ったら、そうでもないですね。これからは毎週投稿していこうかと思います。で、あなたの投稿が人気ですということで、3298万じゃないな、329万8883回閲覧されているということですよ。一番のアクセスですよ。300万アクセスということですね。で、口コミの閲覧も、13万8671回見ていただいているということで、口コミを書いた分だけ買いがあったなってことでございます。ありがとうございますと書いてますよね。ガイドスター数を見ると書いてますけど、これなんだろう。クリックしてみましょうか。あ、動画なんだ。こういうのね。なるほどね。じゃあ動画後で見ようかな。はい、ということでね、私のローカルガイドとしての活躍、人知れず進んでいるということでございます。よし、もうすぐローカルガイドないんだな。来年度中にはね、10を完成させようと思います。それでは引き続きよろしくお願いします。いってらっしゃい。